やっぱり綺麗事じゃないんだよな。専業主婦はニートと同じなんだよ。俺に頼ってばかりいないで、もう少しお前も自分で稼ぐか、もっと俺に感謝するべきじゃないのか。養ってもらっているということを自覚すべきだ。ほろ酔い状態の夫はそんなことを親戚たちの前で口にした。私はそんな夫に冷静にこう言い返す。あら、知らなかった？私は年収が1000万になったわよ。あなたの愛人のおかげでね。私の名前ははるか、35歳の主婦だ。夫とは結婚して5年になる。私たちの出会いは少し奇妙で運命的だった。6年前のある日、私は友人と一緒に参加した会社のイベントで、夫と初めて顔を合わせた。彼は私の友人の同僚で、その日は偶然同じテーブルに座ることになった。最初はただの雑談程度だったが、彼の誠実で落ち着いた雰囲気に惹かれ、自然と会話が弾んだ。その後、何度かイベントや食事会で顔を合わせるようになり、次第に彼をもっと知りたいという気持ちが強くなっていった。私たちは友人の紹介でつながり、一緒に過ごす時間が増えていく中で、少しずつ距離が縮まっていったように思う。付き合い始めたのは、それから半年ほど経った頃だ。彼が仕事で忙しい日々を送っていたこともあり、私たちの関係はゆっくりと進んだ。しかし、彼の誠実さと優しさに触れるたびに、私の中で彼への信頼と愛情が深まっていった。交際中、私たちは多くの時間を共有し、様々な困難も乗り越えてきた。特に仕事のストレスや家族の問題など、互いに支え合いながら過ごしてきたことが、私たちの絆を強くしたと思う。彼はいつも私のことを気にかけ、どんな時でも支えてくれる存在だった。結婚の話が出たのは、交際を始めて半年が経った頃だ。彼がプロポーズした場所は、私たちが初めてデートをしたレストランだった。静かな雰囲気の中で、彼は真剣な表情で私に結婚を申し込んだ。その時、私も彼と一緒に未来を歩んでいきたいと強く思い、迷わず、はい、と答えた。結婚式は家族と親しい友人だけを招いた小さなものだったが、私たちにとってはとても特別な日だった。誓いの言葉を交わす瞬間、これまでのすべてが報われたような気持ちになり、涙がこぼれた。こうして私たちは夫婦となったわけだ。最初の 1,2 年ほどは結婚生活は本当に穏やかで幸せだった。夫は私に対して優しく、いつも私を気遣ってくれていた。私たちはお互いを尊重し合い、どんな小さな問題も話し合いで解決できると信じていた。しかし、それが変わり始めたのは、夫が昇進してからだ。ある日、夕食を終えた後、私は夫に何気なく言った。今日のプレゼン、うまくいったんだって？よかったね。夫はうなずきながらも、急に真剣な表情を浮かべていった。お前さ、最近少し調子に乗ってないか？え？どういう意味？専業主婦なんだから、もっと俺を立てろよ。俺が働いてるから、お前は家にいられるんだろう。感謝しろよ。その言葉に、私は驚いた。これまで一度も、夫からそんなことを言われたことがなかったからだ。え？
感謝はもちろんしてるわ。でもだからってそんな風に言われるなんて。私が少しでも反論しようとすると夫の顔が一瞬で険しくなった。感謝の気持ちが足りないんだよ。お前、俺にもっと従えよ。俺が昇進して稼ぎが増えたんだぞ。偉くなって責任も増えるんだ。今の俺を支えるのがお前の仕事だろう。私だって自分なりに家庭を支えてるわよ。家事も全部やってるし、あなたのことをいつも応援してる。だけど、私だって意見を持つ権利はあるでしょ？ああ？何様だよ。専業主婦が何を偉そうに言ってんだ。夫はテーブルを叩き、立ち上がると私に詰め寄った。私は恐怖で後ずさりしながら言った。そんな風に怒鳴らないで、どうしてそんなに私を責めるの？責める。俺はお前に教えてやってんだ。お前は俺の言うことを聞いてりゃいいんだよ。それが妻の務めだ。夫は私を睨みつけ、まるで獲物を狙うかのような冷たい目をしていた。その瞬間、結婚当初の彼の優しさはどこへ行ってしまったのか。心の中で泣きたくなるほど悲しくなった。それからというもの、夫は次第に高圧的な態度を取るようになった。仕事のストレスを私にぶつけることも増え、私が少しでも意見を言おうとすると狂ったように怒り出す。お前は黙って俺の言うことを聞いてればいいんだ。でも、私にも意見を言う権利はあるわ。私だって一緒に家庭を作ってるんだから、言いたいことはあるし、あなたの助けになりたいわ。お前なんかにアドバイスをされる必要はない。俺が稼いでるんだから、俺が全てを決めるんだ。そうやって怒鳴る夫。それからというもの、私は毎日、夫の機嫌を伺いながら過ごすようになった。優しかった夫が変わってしまったことに耐えられず、結婚当初の楽しかった日々を思い出しては涙をこぼすこともあった。ある日、我慢の限界に達した私は意を決して夫に問いただした。どうしてこんな風になってしまったの？私たちはもっとお互いを大切にし合っていたはずよ。大切に？お前が俺に従わないからだろうが。いい加減にしろ、アルガ。お前はただの専業主婦なんだから、俺に口答えするな。私はその言葉を聞いて、もう何も言えなくなった。夫が私をどれほど見下しているのか、痛いほど分かってしまったからだ。そして結婚当初の優しさが完全に失われてしまったことに、深い絶望を感じた。その日、私は一人で泣き続けた。かつての夫の優しさを取り戻すことは、もうできないのだろうかと。そんなひどい態度を取る夫だが、義両親の前では、まるで別人のようだった。義両親がいるとき、夫はいい夫、いい息子を完璧に演じていた。普段は私に対して高圧的で冷たい態度を取るくせに、義両親が訪れると途端に笑顔を見せ、優しく接するのだ。アルガ、今日は母さんたちが来るから美味しい料理を作れよ。夫は義両親が来る前にそう言い、私にプレッシャーをかけてくる。私はその言葉に従い、いつもよりも丁寧に食事を用意する。そして義両親が到着すると、夫はまるで別人のように振る舞う。アルガ、いつもありがとう。お前が支えてくれるおかげで、俺は仕事に集中できるよ。そんな言葉を笑顔で言いながら、義両親の前で私の肩を優しく叩く。その瞬間、私は苦笑いを浮かべるしかない。
普段の彼とはあまりにも違うその姿に、どこか虚しさを感じずにはいられなかった。義両親もそんな彼を信じて疑わないようだった。翔太は本当にいい夫だね、遥さん。息子を大切にしてあげてね。義母がそんなことを言うたびに、私は心の中で複雑な思いを抱えた。彼が見せているその優しい態度が偽物だと、義両親には決して伝わらない。義両親は彼が家庭を大切にしていると信じているし、私もその演技を壊すことができなかった。もちろんお母さん、翔太さんには感謝しています。私は笑顔を作ってそう答えるしかなかった。本当のことを言えば、義両親はどんな反応をするのだろうか。彼らの前では完璧な息子である夫が、家の中では私を支配しようとしていることを知れば、驚くに違いない。しかし、真実を言っても信じてもらえるかどうか。逆に私があらぬ疑いをかけられたり、義両親も夫と一緒になって私を責め立てるかもしれない。そう思うと行動に移すことができなかった。義両親が帰ると夫は再び元の態度に戻り、私に対して冷たい言葉を投げかける。よくやったな。普段からこれぐらい普通にやれればいいんだけどな。その言葉に、私はただ黙ってうなずくしかなかった。義両親の前で見せる夫の優しさは、私にとってはただの仮面に過ぎない。そして、その仮面を取り払った彼の本性を知っているのは、私だけだった。また、夫は誰かと浮気をしているようだった。彼は私のことを完全に舐め切っているので、違和感に気づくのはとても容易だった。日々の生活の中で、それらしい怪しい行動が目につくことが増えてきた。例えば、彼は最近やたらとスマホを手放さない。食事中やテレビを見ているとき、さらには寝る前までもスマホを片手に持ち、誰かと頻繁にメッセージをやり取りしている様子が見て取れた。私が近づくと、すぐに画面を閉じたり、スマホを裏返しに置いたりするその仕草が、ますます疑念を抱かせる。ある日、夫が仕事のために出かけるという話をしていたが、彼の服装が、妙におしゃれだったのを覚えている。普段の仕事用のスーツとは違い、少し気を使ったカジュアルな格好をしていた。今日は仕事の会議があるから少し遅くなる。彼はそう言って出かけたが、その言葉に違和感を覚えた。会議に行くのになぜそんなに気を使った服装をするのだろうか。私はその夜、彼が帰ってくるまで心の中で疑いを消すことができなかった。さらに、週末になると、友達と飲みに行くと言って出かけることが増えた。しかし、帰りが遅くなることが多く、さらには泥酔して帰ってくることも少なくなかった。彼の服には、私や彼が持っていない香水の香りがかすかに残っていることもあり、それが私の不安をさらに煽った。今日は誰と飲んできたの？別に、ただの同僚だよ。なんでそんなこと聞くんだ？夫はいつもこの質問には苛立ったように答えるが、その苛立ちがますます彼の行動を怪しく感じさせる原因となっていた。私のことを馬鹿にして、何でも隠し通せると思っているのだろう。しかし、その度に私は彼の嘘を見抜いていた。
毎日のように夫の言動の裏に隠された真実を感じ取ってしまう自分がいた。彼は私が何も気づかないとでも思っているのだろうか。だが、その態度こそが私の疑念を確信に変えつつあった。私、このままだったらずっと夫の奴隷だ。そう思った瞬間、心の底から恐怖が湧き上がった。このまま夫に支配され続ける人生なんて耐えられない。だから、自立する決心をした。まずは、自分だけで生活できる力をつけなきゃ、と強く思った。その決意が固まった日から、私は片っ端から在宅でできる仕事を探し始めた。インターネットを駆使して、あらゆるサイトをチェックし、どんな仕事があるのか調べる。最初は小さな仕事ばかりだったけど、それでもいい。何かを始めなければ、何も変わらないのだから。私にはできるはず。絶対にできる。私にもできたという喜びを着実に増やし、また仕事を受け、収入を得るようになった。収入が増えてくると楽しくなり、その勢いのまま、スキルを磨くことに注力した。プログラミングやデザイン、ライティングなど、さまざまな分野に挑戦してみた。最初は不安だったけど、何事も回り始めると楽しいものだ。何かを身につけるたびに、心の中に少しずつ自信が芽生えていった。このまま続けて、夫から逃れれば、私は自由なんだ。そう未来に心を飛ばして、毎日自分を鍛え続けることも苦ではなくなった。夫の支配から解放され、自由を手に入れた後の全身の喜びを想像して、淡々と努力を重ねた。夜遅くまで作業を続け、時には疲れ果てることもあったけど、諦める気などなかった。少しずつ、私のスキルは実を結び始めた。仕事の依頼は着実に増え、収入も安定してくると私は確信した。もう大丈夫。私は一人でも生きていける。その日が近づいていることを感じながら、私は黙々と仕事量を増やした。すべてはこの家庭から離れ、自分の人生を取り戻すために。離婚届を出したら、夫はどんな顔をするだろうか。一人暮らしを始めたらどれだけすっきりするだろうか。その前向きさが、私を突き動かし続けた。それからあっという間に、2年という月日が流れた。もっと早く離婚してもよかったかもしれない。でも、不安もあったし、ただ離婚するだけというのは、納得がいかなかった。私は自立すると同時に、私を裏切り、蔑み続けた夫へ復讐したいと思っていたのだ。だからこの2年の間、夫を地獄に突き落とす準備をしていたのだ。そしてとうとう、その復讐を果たす日がやってきた。それは、親戚たちが集まるお盆の宴会の場だ。決して多くはない人数だが、身近な親族が集まるので、夫を陥れるのにはうってつけの機会だろう。何も知らない夫は、当たり前のように私に運転をさせて、義実家に向かわせた。俺は泊まっていくけど、お前は先に帰れよ。だから宴会でも酒は禁止だ。そして明後日に迎えに来い。お前が帰省するとかそういうのはどうでもいい。俺を優先させろ。いいな。わかったか。車を運転している間中、夫はそうやって高圧的に私に命令をしてきた。こいつ、寒空の下で車から降ろしてやろうかと数秒おきに思ったが、必死に我慢した。
もうすぐその顔も間違いなく焦る表情に変わるのだ。表向きではうなずいて従順なふりをしつつ、内心では怒りをぐつぐつと湧き上がらせ、復讐への活力に変えていた。そして義実家に着くと、義両親が私たちを温かく出迎えてくれた。はるかさん、遠いところありがとうね。寒かったでしょう。義母がにこやかに言い、私に温かいお茶を差し出してくれた。その優しさが私の心に一瞬だけ躊躇を生じさせたが、すぐに気を取り直した。これもすべて夫の偽りに染まった演技の一部だと自分に言い聞かせた。夫は義両親の前でいつものように優しい夫を演じていた。彼は私の荷物を軽々と持ち上げ、にこやかに言った。はるか、お疲れ様。さっきは無理を言って悪かったな。今日はゆっくりしてくれよ。義母はそんな夫を見て誇らしげに微笑んでいた。本当に翔太はいい夫だね、はるかさん。私たちも安心してるよ。翔太のことよろしく頼むね。義父も静かにうなずいていた。私はその言葉にわざとらしく笑顔を浮かべて答えた。え、お母さん、もちろんです。翔太さんには感謝しています。だが、その裏では夫の偽りの顔を思い浮かべ、胸の中で怒りがさらに燃え上がっていた。義両親の前では彼は完璧な夫であり、完璧な息子であった。それがますます私の決意を固めた。彼がどれほど見事に演じていても、今日がその仮面を剥がす日だと確信していた。親戚たちが集まり、宴会が始まると、夫はますます調子に乗り始めた。彼は親戚たちに対しても終始にこやかに振る舞い、皆の輪の中心で楽しそうに笑っている。義両親もそんな彼の姿を見て誇らしげにしていたが、その裏で私は冷静に次の一手を考えていた。義両親の前で見せる夫の完璧な演技、その偽りの姿が今日ついに崩れ去る瞬間が迫っているのだ。あら、思っていた以上にお酒と料理が足りないわね。義母がふと気づいていった。ちょっと私買い足してくるわ。義母は立ち上がり、義父に向かって言葉を続けた。それじゃあ私も付き合う。義父もすぐに同意して一緒に買い出しに行くことになった。少しだけ待っていてね、はるかさん。義母が私に優しく声をかける。はい、お気をつけて。私は笑顔で送り出したが、内心では次に起こることを予感していた。そして義両親が玄関を出てドアが閉まる音を聞いた瞬間、夫はまるでスイッチを切り替えたかのように態度を豹変させた。ったく、おい、なんでお前が買いに行かねえんだよ。夫は冷たくつぶやきながら私を睨みつけた。義両親の前で見せていた穏やかな表情は消え去り、いつもの高圧的な態度が戻ってきた。ちょうど私たちは台所にいたので、他の親戚たちはここにはいない。だから、夫は思いっきり高圧的な態度をとってるのだろう。お前さ、さっきから黙ってりゃいいと思ってんのか。大した料理も作れず、気が利く動きもしないし、俺を立てるような話もしない。本当に使えないよな。私はその言葉に一瞬反応しかけたが、ぐっとこらえた。
夫がこうなることは分かりきっていた。義両親がいなくなった途端に彼の仮面が外れ本性が現れる。それはもう見慣れた光景だった。俺の話を聞いてんのか、アルガ。夫は苛立った様子で私に問いかける。私は彼の機嫌を損ねないように静かにうなずいた。ちゃんと聞いてるわ。ならいいけどな。夫はそう言って自分のスマホを手に取り、また誰かとメッセージのやり取りを始めた。無言でスクリーンに見入る彼の姿は私にとってもうすでに見飽きたものだった。そして今に戻っていく夫。私は深呼吸をしながら夫の後ろについて今に戻った。夫は義両親がいないことで油断したのだろう。他の親族の前で少しいつものような態度をとった。やっぱり綺麗事じゃないんだよな。専業主婦はニートと同じなんだよ。俺に頼ってばかりいないで、もう少しお前も自分で稼ぐか、もっと俺に感謝するべきじゃないか。養ってもらっているということを自覚すべきだ。ほろ酔い状態の夫はそんなことを親戚たちの前で口にした。いきなり夫がそんなことを言い出したので、親戚たちは目を丸くしている。ああ、ごめんごめん。ちょっと最近疲れててな。それにこいつ、最近家事をサボってるんだよ。それでついきつい口調になっちゃって。慌てて取り繕おうとする夫。いつも誠実さをアピールしている夫だから、これくらいのごまかしでも、周りを欺くことができるだろう。だが今日は絶対に逃さない。夫の本性を家族の前で明らかにするのだ。私はそんな夫に冷静にこう言い返す。あら、知らなかった？私は年収が1000万になったわよ。あなたの愛人のおかげでね。は？夫は私の発言に目を見開いて固まった。親戚たちも目が点になっている。さっきまでは賑やかだった宴会場も少しずつ声が消えていき、今は静まり返っている。おい、お前一体何を言ってんだ？俺に愛人なんているわけないだろう。変なことを言うな。夫は冷静を装って否定しているが、動揺していることは明らかだった。私はただ事実を言っているだけよ。わけがわからないな。そんな根も葉もないことを言って、俺にあらぬ疑いをかけるな。みんなも困ってるだろう。ちょっと来い。夫はそう言って私を廊下に連れ出した。すいません。ちょっと嫁と話してきます。なんか、酔っ払ってるみたいで。そうやって、笑顔で親戚たちに告げ、襖を閉める夫。次の瞬間、夫はものすごい怖い顔をして、私を睨みつけた。お前、一体何のつもりだ？証拠もなしにあんなことを言って許されると思ってんのか？親族の前で俺に恥をかかせるつもりか？そんなことをしてどうなるか分かってんのか？相変わらず上から目線で私を押さえつけようとする態度の夫。だが、もう屈しない。夫を地獄に落とす準備はできているのだ。あなたに私をどうにかするなんてできないわ。むしろ、あなたこそこれから何が起こるのか覚悟するがいいわ。まったく、意味がわからないな。夫は額がくっつきそうなほど顔を近づけ、威圧してきた。お前、なんだよその態度は。俺がいないと生きていけないくせによ。自分の立場わかってんのか？俺はな、いつでもお前と離婚したって構わないんだぞ。
お前は俺と違って会社でバリバリ働いてるからな。お前がいなくても何も問題ないんだよ。ケラケラと笑う夫に心底嫌気がした。彼は私のことをバカにしきっているのだ。ああ、私だってあなたなんかと離婚したって構わないわよ。さっきも言ったけど、現在の年収は1000万であなたを超えているんだから。だから離婚しても問題ないの。夫は大きく目を見開き、笑い声をピタリと止めた。私はにやりと口角を上げ、心の中でつぶやいた。私が立場を分からせてあげる。覚悟しておきなさいよ。それから数秒間、睨み合いが続いた。私の反撃は見事にヒットしたようで、夫の顔は怒りで歪んでいた。私に稼ぎがあるという事実よりも、これまで言い返せなかった私が言い返したことに、相当苛立っているようだった。年収が俺を超えている。専業主婦のくせに何を言ってんだ。そんなデタラメ信じると思ってんのか。冗談で離婚するって言ってるんじゃない。お前そのままだと後悔するぞ。別に私の言うことを信じなくてもいいわ。でも全部事実だから。翔太こそいい加減その人を舐めた態度を改めないと後悔することになるわよ。直後私の体が激しく揺れた。夫が私の胸ぐらを掴んだのだ。いつも通りのことなので私に驚きはないが、身の危険を感じて緊張が走る。だけど私は一歩も引く気はない。私だって我慢の限界に達している。夫の隠している事実をすべて晒し決着をつける。今日私はそのためにここにいるのだ。一触即発といった空気だったが、ふと夫が手を離した。外出していた義両親の車が近くに見えたからだ。そういったことだけは敏感に気づける夫。私の呆れは深くなる一方だった。遅くなってすまないね、アレガさん。あら、翔太、何かあったのかしら。あ、なんでもないよ、母さん。ちょっとハルカと二人で話がしたかっただけだ。うん、なんでもない。そうだよな、ハルカ。まるで何もなかったかのように装いながら私に笑顔を向けてきた。余計なことを言うなよという無言の圧力を感じる。夫は自分の凶暴な一面が私の前でしか現れないことに自信を持っているようだった。どうせ誰にもバレることはないと鷹をくぐっているのだろう。だけどその自信も今日で崩れることになる。夫が何も気づいていないことに私は思わず薄く笑みを浮かべた。翔太、よくもまあ問題がないなんて言えるわね。残念だけどもう隠し通せるものじゃないわよ。ほら、ご両親の顔を見てみなさい。私の視線を追うようにして夫が義両親の顔を確認すると、驚きと疑念が混じった表情を浮かべた。今まで見たことがないほど義両親の顔が怒りで歪んでいたからだ。まさに鬼のような形相でピリピリとした緊張感がその場に漂っていた。夫が困惑するには十分な状況だった。え、ちょっと待って、二人とも。一体どうしたんだよ。そっちこそ何かあったのか。父さんたちのそんな怒った顔なんて見たことないぞ。翔太、ごまかすのは無駄だ。私たちは知ってるんだ。お前が遥さんを脅していること。俺が遥を脅してる？そんなのありえないだろ。本当にどうしたんだよ、父さん。おかしいぞ。おかしいのはあなたでしょ、翔太。
正直に話しなさい。さすがに夫も焦りを見せ始めた。義両親の毅然とした態度から嫌な予感がしているのだろう。そこで私は夫に真相を明かすためにスマホを取り出した。画面を夫の方に見せると、彼は驚愕した表情を浮かべた。スマホの画面は通話中で、しかも相手は義父だったのだ。そう、さっきまでの会話はすべて義両親に筒抜けだったのだ。ハルが、いつの間に電話なんて。お母さんたちが買い出しに行った直後よ。ワンタッチでお父さんに電話がかかるようにセットしておいたの。夫が私に嫌味を言っていた時、私は呆れ果てた気持ちでポケットに手を突っ込み、こっそり通話開始ボタンを押していたのだ。私たちは外出するふりをして近くで待機していたんだ。すぐに駆けつけられるようにな。なんだって？私たちは遥さんに相談を受けていたの。翔太が嫁いびりをしているってね。でも、にわかに信じることができなかったわ。だから、はるかさんは証明するために、私たちに会話を聞かせてくれたのよ。夫は、悔しそうな表情で私を見てから、うつむいた。ずっと言いなりになってきた私が先手を打っていたことに驚き、戸惑っているようだ。バッチリ会話を聞かれていたので、素直に認めて謝罪するしかない。しかし、顔を上げた夫は、また何事もなかったかのように笑顔を張り付け、言い訳を始めた。嫁いびりなんてしてないよ。ちょっと言い合いになってしまっただけさ。ついカッとなって汚い言葉を使ってしまったけどね。なんか、俺の年収を超えているとか、はるかが変な嘘をつくもんだから、黙っていられなかったんだよ。呆れを通り越して感心するほど堂々とした態度だった。やはり夫は私が就職したことを信じていないようだ。こんな夫も仕事は真面目に取り組んでおり、年収は800万から850万と高収入だ。それゆえに専業主婦の私がそれ以上稼ぐことはないと夫は鷹をくくっているのだ。その点においては、義両親も同じで、夫に何も言えずにいる。私は、嫁いびりについての相談はしていたが、仕事を始めていることについて、義両親にはちゃんと話していなかった。だから義両親も、私が夫の年収を超えているとは信じられないのだろう。そこで私はあるものを取り出し、夫と義両親に見せた。こちらの金額を確認していただけますか？これは通常だね。どれ、金額は。1000万。嘘でしょ。数え間違いじゃないの？いや、1000万だな。おい、はるか。どういうことだ？お前詐欺でもしてるのか？するわけないでしょ。これは私が稼いだお金です。2年前から私は片っ端から在宅ワークをし始めました。それはその時に作った口座で、私の今までの努力の結果がその年収というわけです。給与の明細なども残しているので見せましょうか。あえて残していた1年分の明細を取り出し、確認してもらう。夫と義両親は目を大きく見開いて驚愕していた。ばらつきはあるが、平均すると月収100万くらいだ。おいおい、嘘だろ。なんで遥がこんなに稼いでるんだ。まあ、いろいろと上乗せされて1000万になったわけよ。ああ、すごいね、遥さん。でも、どうやってそんなに稼げるようになったの？たとえ高収入の職に就けたとしても、普通ならたった1年で稼げる金額じゃない。義父の疑問に義母もうんうんとうなずいた。一方夫は説明してみろという挑発的な顔をしている。
通帳や明細を見せても、まだ夫は私のことを疑っているようだった。私は仕事について話した。がむしゃらに働いて実績とスキルが積み上がっていたことで、より高単価の案件を獲得することができるようになったこと。そして現在は法人化して経営者となっていることも。やることは変わらないけど、いろいろと都合がいいからね。一人で行っている自営業って感じよ。さっきも言ったけど、別に信じてもらわなくてもいいわ。でも、これだけは言っておくわ。私がここまで稼げるようになったのは、あなたの愛人のおかげよ。愛人って、だから俺にはそんな相手は。とぼけても無駄よ。証拠はあるんだから。そう言って、私はテーブルの上に数枚の写真と書類を広げた。夫の顔が一瞬で青ざめたのが分かった。写真には、夫とその愛人が親密な様子で写っているシーンが何枚も並んでいた。これは、どうやって。夫は声を震わせながら手元の写真を見つめた。私がその様子を冷ややかに見つめる中、義両親も彼の動揺を感じ取ったようで、険しい表情になっていった。あなたが私に隠れて何をしていたか、全部調べさせてもらったわ。更新所に依頼してね。あなたが仕事だと言って出かけた日、どこで何をしていたのか、細かいところまで全て調査済みよ。はるか、待ってくれ。これは何かの誤解だ。誤解？まだそんな言い訳をするの。私は夫の目をじっと見つめながら、さらに書類を差し出した。それは、更新所からの報告書で、夫とその愛人が一緒に過ごしていた日時や場所が詳細に記されていた。これでも誤解だと言える？あなたの愛人は、ただの遊び相手じゃない。彼女はあなたに再婚を迫っていたわね。私が全てを知らないとでも思っていたの。かなり前から関係を持っていたわよね。夫は何も言えず、ただその場で黙り込んでしまった。義両親もこの衝撃的な事実に言葉を失っていた。義父がやっとの思いで声を絞り出した。翔太、お前本当にこんなことをしていたのか。それは。夫は何か言い返そうとしたが、言葉が続かない。すべての証拠が目の前に揃っているのだから、もはや否定することはできなかった。これがあなたの本性よ、翔太。私を騙し、裏でこそこそと他の女と遊んでいた。でももう終わりよ。私はあなたの奴隷じゃない。あなたから自由になるために、私は自分の道を歩んでいくの。私がここまで強烈な原動力を得て努力できたのは、間違いなく、あなたの愛人のおかげね。悔しい気持ちが私をここまで成長させてくれた。あなたのことはもう必要ないの。だからさっさと私と別れてちょうだい。私は冷静に言い放ち、夫を見据えた。彼は何も言い返せず、ただ呆然としたままだった。その姿を見て、私は心の中で勝利を確信した。もう夫に支配されることはない。私は自分の力で自由を手に入れたのだ。義両親の鋭い視線が夫を突き刺した。モラハラや嫁いびりだけでなく浮気もしていたという事実に、義両親の怒りは最高潮に達してしまったようだ。浮気までバレているとは想定していなかったのか、夫も火を見るよりも明らかに狼狽し、冷や汗をかき始める。私と義両親を交互に見た夫は、みるみるうちに顔面蒼白になった。全員が揃って恐ろしい顔をしていたからだ。当然、慰謝料も請求するから、そのつもりでね。このまま実家に帰るから、
あとは弁護士を通じて進めましょう。弁護士？お前そこまで準備してたのか。お父さん、お母さん、浮気の件を話せていなくて申し訳ございませんでした。翔太が素直に認めて謝罪してくれれば、もう少し穏便に済ませるつもりだったんです。ですが、私が予想していた通り、彼は嘘と言い訳でごまかそうとしました。だから全て打ち明けるしかなかったんです。未だにショックを隠せない義両親だったが、首を横に小さく振って、大丈夫だと言ってくれた。翔太には必ず責任を取らせる。それよりも私たちこそ申し訳なかった。もっと早く気づいていれば。いいんです。お父さんたちにはいつも優しくしてもらっていました。今回だって私の話を信じてくれて嬉しかったです。ご協力してくださって本当に感謝しています。私はそう言って頭を下げて、ギジッカーを後にした。夫は膝から崩れ落ち、こんなことになるなんて、と小さくつぶやいていた。その後、私は夫と不倫相手に慰謝料を請求。また私はこの2年の間、ずっと夫からの暴言をボイスレコーダーに録音し、日記もつけていた。そのため、モラハラによる精神的苦痛も味わっていたという証拠になり、それに対しての慰謝料も請求することができた。夫は不倫以外での慰謝料も加算され、一気に負担が増えた。また、今回のことで不倫相手はもう不倫はこりごりとなったそうで、しかも本命の彼氏がいたらしく、あっさりと翔太のことを捨てて行方をくらましたらしい。翔太は義両親を含め、親族たちから見捨てられ、現在は孤立しているという。職場にも全てを報告しているので、彼は周りから冷たい目で見られて、肩身の狭い思いをしているそうだ。そんな状況だから、ミスも増え、どんどん窓際部署に追いやられていくようになり、給料も減ったそうだ。だが、支払いの額は変わらないので、彼の生活は圧迫し、貧しい生活を強いられているとのこと。すべて自業自得だし、ざまあ見ろって感じだ。一方、私は新しくマンションの部屋を借りて、快適な一人暮らしを楽しんでいる。あの時は、夫からの裏切りに絶望し、未来に希望なんて見出せなかった。けれど、今となってはその経験が私を強くし、安定した収入を得て、自分の力で生きていける自信を手に入れるきっかけとなった。人生って、本当にどう転ぶかわからないけど、立ち上がる方法を知っておけば怖くはない。あのまま夫の陰に隠れて、ただ従うだけの生活を続けていたら、今の私はいなかっただろう。裏切られたことで得た自由とそこで見つけた自分自身の可能性。それらは私にとって何にも変え難い財産となった。もちろん、転んだ瞬間は痛いし、涙も出るし、悔しいし、平然と立ち上がったわけではない。新しい道を切り開くには努力と勇気が必要だったし、不安に押しつぶされそうな夜もあった。でも、その度に自分を奮い立たせ、少しずつ前に進んできた。そして今、穏やかで自由な生活を送ることができている。これからも、どんな困難が訪れようと、私はもう迷わない。自分の力で切り開いたこの自由を大切にしながら、新しい未来を歩んでいくつもりだ。最後までご視聴ありがとうございます。もしよかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。うちは3人家族なの。帰省中はさっさと出て行ってちょうだい。もう限界だった。
どこまでも私を邪魔者扱いしてくる義母、そして義母の味方をする夫。タワマンにでも引っ越すか。引っ越しが完了し、私は快適な日々を過ごしていた。するとある日、義母から電話がかかってきた。お願い、助けてちょうだい。私の名前はミカ、35歳の在宅ワーカーだ。私はもともとエンジニアとして会社員として働いていたのだが、あまりにブラックな会社で働いていたために心を病んでしまい、会社に行けなくなってしまった。だがそれから少しずつ元気を取り戻し、私はフリーランスのエンジニアとして在宅で働き始めた。実績があったことで意外と順調に仕事をいただけるようになり、それから単価の高い大きい案件ももらえるようになった。そしてある程度収入が上がった頃から、初心者向けのエンジニアのオンライン講座も開くようになり、それが思っていた以上に好評で収入にもつながっている。一旦心が折れている分、立ち直った時の馬力みたいなのが自分が想像していたよりも強かったようで、私はがむしゃらになって働いていた。だが会社員時代と違い、自分の好きなようにやれているし、ペース配分も自分で決められるのでストレスが全然ない。どんなにスケジュールがタイトでも、ブラック企業で働いていた時のような辛さが一切ないのだ。そうやって働き続けていくうちに、私は仕事が好きなのだということに気づいた。だからほとんどの時間を仕事に当てていた。気がつけば年収もかなり高くなっていて、現在は7500万の年収を稼いでいる。低賃金で地へどを吐く思いで働いていた頃とはえらい違いだ。そんな中、私はさらにプライベートでも運が回り始めた。それは運命の相手に出会ったことだ。私は年齢も年齢だったし、そろそろ親を安心させたいと思って婚活を始めることにした。そして友人から勧められたマッチングアプリに登録をした。すると一人良さそうな人とマッチングをした。それはアキラという男性だ。彼は私よりも3歳下で、一般企業に勤める会社員。正直言って、私は彼の顔がとても好みだった。写真を見て一目惚れをしてしまったのだ。それから私たちはメッセージのやり取りを何度かして、その後直接会うことになった。最初は写真と違うかもしれないと不安だったが、むしろ写真よりもかっこよくてびっくりしたほどだ。カフェに行き、いろいろとお話をしたのだが、すごく誠実そうな雰囲気で話も面白いし、私はさらに彼に惹かれていった。そして彼も私のことを気に入ってくれたようで、それから何度か会うようになり、ある日彼から告白をされて付き合うことに。それから順調に交際を続けていった私たち。実は私はマッチングアプリのプロフィール欄に年収をかなり嘘をついて書いている。というのも、お金目当てで来られても困るし、まだこういうのであまり高い年収を書いても信用されないと思った。だから私は年収の欄には300万と書いた。そのためか、特にお金のことについては彼から言われないし、純粋に私のことを気に入って会ってくれていると感じた。それから順調に交際を続けていった私たち。交際を始めてから1年ほどが経った頃、私は彼からプロポーズをされた。半信半疑で始めたマッチングアプリで、運命の人に出会えるとは思わなかった。これからもミカとは一緒にいたいから、俺と結婚してください。私もアキラは運命の人だと思ってるよ。こちらこそよろしくお願いします。こうして私たちは結婚することが決まった。まさかこんな出会いがあるとは思わなかった。私たちはすぐにお互いの両親に挨拶をしに行った。私の親は私が結婚すると聞いてすごく喜んでいた。私が精神を病んでいた時、実家で両親にものすごく助けられたから、喜ぶ姿が見れたのは本当に良かったと思う。そして私の結婚相手が年下で、ちゃんと会社員として働いていると聞いてさらに安心したようだ。心よく結婚を認めてくれた。だが問題は、彼の両親に挨拶をしに行った時にあった。あなたがアキラの結婚相手？随分とおばさんのような気がするけど、一体いくつなのかしら？35歳です。35歳？それじゃあ子供は産めないんじゃないの？息子と結婚するからにはちゃんと孫の顔を見せてもらわないと困るわよ。義母は初対面にもかかわらず、そうやって私にプレッシャーをかけてきた。母さん、子供のことは別に俺焦っていないし、そこは夫婦で自由にさせてよ。アキラが助太刀に入ってくれたので、義母はおとなしくなった。だが少し経つと、また私に歯を向けてきた。っていうか、あなた35歳なのに会社員じゃないの？名刺をもらえていないってことはそういうことよね。結婚の挨拶で名刺は渡すものなのだろうか。そう疑問に思いながらも、私は正直に仕事について話した。私は在宅で働いているんです。企業には属していません。
私がそう言うと義両親は目を見開いて驚いていた。ちょっと待って、在宅って内職ってこと？え？内職なんて頑張ってもたった数万円程度の稼ぎってことでしょ？それってアキラの寄生虫になる気満々ってことよね。あ、いや、私の在宅ワークというのはそういうことではなくて。ミカはエンジニアとして働いてるんだ。家で仕事ができるって意味なんだ。1年ほど付き合っているけど、ちゃんと自立した生活をしているから大丈夫だよ。そうなの？なんだか怪しいわね。義両親は私のことをかなり疑っている様子だった。アキラが説得してくれたので、とりあえずは義両親は結婚を認めてくれたが、私は今後の義両親との関係を良くしていけるのか不安で仕方なかった。義父は基本的に物静かなので、ただ義母の言う通りにしている感じで、とにかく義母の態度がひどかった。まあ、アキラが私の味方をしてくれそうだから大丈夫かな。この頃の私はそんな風に思っていた。それから両家の顔合わせを済ませて、そして私たちは結婚式を挙げた。たくさんの友人が参列してくれて、私は幸せだった。どうやら周りからもかなり心配されていたらしい。独身を貫くつもりなんじゃないかと思われていたようだ。だから友人たちに結婚の報告をした時は、みんな自分のことのように喜んでくれた。そうやって幸せな結婚式を終え、私とアキラは一緒に暮らし始めた。夫は私がもともと住んでいる部屋に引っ越してきた。ミカの部屋の方が広いし、新しく二人で借りるよりいいだろう。俺、ミカが住んでいる部屋結構気に入ってるんだよ。そう？それならいいけど。私は自分の部屋が気に入っているし、仕事も普段使い慣れている仕事部屋の方がいい。だから彼が引っ越してくると言ったことに対して特に何も思っていなかった。それ以上に新婚生活が始まる楽しみの方が勝っていた。だから後々あんなことになるなんてまさか思いもしなかった。こうしてアキラとの結婚生活が始まったのだが、最初はとても楽しかった。夫のために手料理を作ったり洗濯をする、それだけで幸せな気分になった。夫は美味しそうに私の手料理を食べてくれて嬉しかった。まさか私がこんな風にパートナーに恵まれて仕事もプライベートも順調にいくとは思いもしなかった。だが結婚してから半年ほどが経った頃から、少し雲行きが怪しくなっていった。アキラ来たわよ。母さん、父さん、いらっしゃい。いい部屋に住んでるわね。さすがアキラだわ。ありがとう。住みやすくて気に入ってるんだよ。本当にいいわ。私たちも住みたいくらいよ。私はぎょっとした。新婚でいきなり義両親と同居なんてしたくない。私は気が気じゃなかった。しかも義両親が今日来ることは聞いていなかった。だが夫は事前に呼んでいたようだ。ちょっとミカさん、早くお茶を入れてくれない？あ、でも在宅ワークをしてるんだっけ。義母はニヤニヤしながらそうやって言ってきた。今日はお休みですから。ずっと休みなんじゃなくて？またも私をバカにするような態度を取ってくる義母。本当に性格が悪いな。私は怒りというより呆れてしまった。初対面から印象が悪かったから、結婚してからもこんな状態が続くのかとうんざりしてしまった。そして私はもう一つ気になることがあった。それは夫の発言についてだ。この部屋は私の名義で借りている部屋だ。それなのになんでまるで自分が借りているような言い方をしていたのだろうか。なんだか自分の家のような口ぶりだ。まあおそらく義両親がいるからそういう見栄を張るような言い方をしているのだろう。私はちょっと夫に対して残念な気持ちになった。さすがに器が小さいというか。でも私も私で自分から私の部屋だとは言いづらかった。そうすると夫と同じになるからだ。それから義両親は好き勝手にぐうたらしていた。私は家政婦のようにこき使われて心身ともに疲れた。義両親は朝10時頃にやってきて、帰ったのは夜9時だった。ほとんど半日いたような状態だ。その間私は一切気を抜くことができなかった。お昼ご飯も晩ご飯も義両親の分を作らされ、しかもまずいと文句を言われて散々だった。さすがに私は頭にきて、義両親が帰った後に夫に文句を言った。お母さんたちが来るなら事前に伝えてくれない？冷蔵庫に全然食材がなかったタイミングだったし、掃除もちょうどやろうと思っていた時にお母さんたちが来て困ったんだけど。それは別に母さんたちは悪くないだろ。食材を切らさないようにすることも、家を常にきれいに保つことも専業主婦であるお前の役目なんだから、いつ母さんたちが来ても問題なくもてなせるようにしろよ。そんな。私は夫にそんな風に言われてびっくりした。
夫は結婚する前、義両親から私のことを守ってくれていたはずだ。それなのに結婚した途端、手のひらを返すように私を責めている。こんな人だったとは思わなかった。だがまだ1回だけだし、私は夫との関係をこの1回だけで終わらせようとは思わなかった。しかしまたしても問題が起きてしまった。それはある日のこと。義母からいきなり電話がかかってきたので、私はびっくりしながら電話に出た。お母さんどうされたんですか？ミカさん今いいかしら？まあいいわよね。どうせ大した仕事をしてるわけじゃないんだし。っていうか仕事をしているかどうかも怪しいし。要件は何でしょうか？義母のいびりに付き合っている暇はない。私は早く電話をしてきた理由を知りたかった。すると義母はこんなことを言い出したのだ。1ヶ月くらいその家に泊まらせてちょうだい。どういうことですか？私は突然そんなことを言われてびっくりした。1ヶ月も寝泊まりしたいなんて急すぎるし、よほどの理由がないと難しいだろう。何かあったんですか？それがね、車が故障しちゃって移動が不便なのよ。修理に出したけどそれくらいの期間がかかるみたいだし、それなら交通の便がいい、あなたとアキラの家で寝泊まりさせてもらえばいいわよねって話になったの。どんだけずうずうしいのだろうか。義実家は別に車がないと生活できないような場所にあるわけではない。駅までは歩いて15分くらいだ。ちょっとだけ不便かもしれないが、義両親はどちらも元気だし、むしろいい運動になる距離だろう。それなのに車が治るまでこの家で暮らしたいというなんてありえない。ちょっと考える時間をもらえませんか？1ヶ月ってかなり長い期間ですし、それに大人4人で暮らすとなるとちょっと狭くなりますし。この部屋は広めだがファミリー用ではない。夫と2人なら問題なく暮らせるが、4人となると話は変わってくる。それに別に必要ないだろうと思い、客人用の布団もない。いきなり電話が来て OK ですなんて言えないだろう。だが義母は私に保留にされたことがものすごく気に入らなかったらしい。あんた何言ってるの？拒否権なんてあんたにないのよ。建前としてただ報告をしてるだけ。これからアキラに連絡をして頼むんだから、あんたは分かりましたと言ってればいいのよ。そんなこともわからないなんてやっぱり無能ね。これ以上電話をしていたらただただイライラするだけだわ。そう言って電話を切った義母。もう本当に何なのだろうか。私は深くため息をついた。そしてものすごく不安になった。まさか夫は義両親を勝手に受け入れやしないだろうな。その日仕事から帰ってきた夫に、私はすぐに義母からの電話のことを話した。すると夫は不機嫌そうな顔をして私を見てきた。母さんから聞いたぞ。お前さ、俺の親のこと大事にしようとは思わないわけ？お前がそんなに心ないひどいやつだとは思わなかったわ。だって1ヶ月も同居するなんていきなり言われても心の準備が。言い訳とかいいから。冷めた口調でそう言ってくる夫。夫も随分と自分勝手だ。じゃあ逆に私の両親がいきなり1ヶ月滞在すると言ってきたらどうするのだろうか。夫だって私と同じ気持ちになるはずだ。それなのに私をそうやって責めてくるなんて本当に身勝手すぎる。私はまたしても夫に対して幻滅した。その日は結局お互いに引かず、夫は怒って自室に引きこもってしまった。それからしばらくの間、まともに会話をすることもなく気まずい日々が続いた。するとある日事件が起きた。それはある休日のこと。インターホンが鳴ったので私が出て行こうとすると、夫が嬉しそうにしながらインターホンに走っていった。母さん、父さん、よく来たね。今は鍵開けるから。義両親が来るのか。私はすごく嫌な気分になった。しかもまたいきなりだ。夫が玄関を開けて嬉しそうに義両親と話す声が聞こえる。来るときは事前に報告しろって言ったじゃないか。しかもこの前の電話のことで義両親とは一悶着があったのに、なんで普通に呼んでくるんだよ。私はそうやってすごくイライラしていた。すると夫が私を呼ぶ声が聞こえてきた。おい、ミカ、早く来いよ。何なんだろうか。私は仕方なく玄関に向かった。そして義両親の荷物を見て驚いた。どうしたんですか、そのお荷物。早く奥の和室に運べよ。母さんと父さんは今に行こう。3人でティータイムをしようぜ。夫がそう言い、義両親は当たり前のように今に向かっていた。まさかこの荷物って前に言っていた1ヶ月ほどの滞在分の荷物ではないだろうか。私はため息をついた。夫と義両親は勝手にこの家での一時的な同居生活を始めようとしているのだ。私は重たい思いをしながら義両親の荷物を和室に運んだ。
このままずっと同居するとか言い出さないよね。私はすごく不安になった。そして案の定、義両親と夫は私を家政婦のようにこき使ってきた。部屋が汚いから掃除をしろだとか、腹が減ったから何か作れとか、酒が足りないから買ってこいだとか、言いたい放題やりたい放題だ。そして本当に義両親は和室で寝泊まりを開始した。布団はどうするのだろうと思っていたら、いつの間にか和室の押し入れに新しい布団が入っていた。どうやら夫が私の知らない間に買って用意していたらしい。私に全く相談をしないで強行突破で同居を始める気満々だったようだ。本当に信じられない。夫はどういうつもりなのだろうか。私がこの部屋を借りているということを忘れているのだろうか。夫に対しての気持ちが一気に冷めていった。そして翌日、義両親と夫は3人で出かけていった。どこに何をしに行ったかは知らないが、家に一人きりでいられるのはかなりありがたい。その日は日曜だったのだが、私は仕事を進めようと思った。このままだと明日からもいろいろと迷惑をかけられて仕事どころではなくなるだろう。そうなった時の対処として事前に少し進めていた方がいい。そして私は一気に集中して仕事をやった。気がつけばあっという間に時間が経っていて夕方前になっていた。夫と義両親は私がちょうど仕事を終えたタイミングで帰ってきた。夫と義両親の楽しそうな声が私の部屋の前を通り過ぎていく。ああ、一人きりの時間が終わってしまった。そうやって残念がっていると、いきなり部屋のドアが開いた。おい、ちょっと話があるから来い。私の部屋のドアを開けたのは夫で、とても怖い顔をしていた。仕方なくついていくと、今に義両親が同じく怖い顔をして座っていた。近くには高そうな枕があった。なるほど、その枕を買いに行っていたのか。話って。私が夫にそう尋ねると、夫はこう言った。お前にはこの家から出て行ってもらう。え？どういうこと？私がびっくりしていると、今度は義母が口を開いた。うちは3人家族なの。内職で稼ぎの低い豊島の女なんて、アキラがかわいそうよ。帰省中はさっさと出て行ってちょうだい。この子には若くて元気な子供が産めそうな女性と再婚してもらうから。もう限界だった。どこまでも私を邪魔者扱いしてくる義母、そして義母の味方をする夫。タワマンにでも引っ越すか。そんな考えが浮かんだ。別にタワマンに住みたいと思っているわけではないが、夫と義両親に屈辱的な思いを味合わせてやりたいと思った。わかりました、出ていきます。私がそう言うと義両親と夫は嬉しそうな顔をしていた。それから私は実家に一旦帰り、弁護士を通して夫と離婚をした。また家の契約関係についても夫の名義に変更をし、これで本当にあの部屋は夫のものになった。とは言っても賃貸だから家賃は発生するが、一方私はめぼしいタワマンを見つけそこに引っ越すことに。引っ越しが完了し、私は快適な日々を過ごしていた。広いし綺麗だし、いろいろな場所にアクセスしやすくて最高だ。そう思いながら一人で平和で穏やかな日々を過ごしていた。するとある日、義母から電話がかかってきた。もしもし、どうされたんですか？そういえば着信拒否にするのを忘れていたな。そう思っていると義母は怒った声で叫んでいた。ちょっと、家賃がかかるなんて聞いてないわよ。しかも毎月18万だなんておかしいじゃない。ああ、あのマンションはそれなりにいい部屋なので、それくらいかかりますよ。ふざけないで、アキラは家賃はかからないって言ってたわよ。まあ、あの人から家賃はもらっていなかったですからね。え？いや、あの子の部屋でしょ。あれ？まだ勘違いしたままだったんですか？あの部屋は私がもともと住んでいた部屋で、結婚後にアキラさんが転がり込んできたんですよ。嘘よ。こんないい部屋に内職のあんたが家賃を支払えるわけ？だから在宅ワークっていうのは内職だけじゃないんですよ。私はフリーランスのエンジニアとして働いていて、オンライン講師などもしているんです。エンジニア？オンライン？義母は横文字が苦手なようで理解できていなかった。まあ理解なんてしなくていい。別に覚える必要はないですよ、もう他人ですし。ああ、でも他人だからこそ教えてあげますね。私はそうやっていろんな仕事をしているので、年収は7500万あるんですよ。私がそう言うと、いきなり夫の声が聞こえてきた。ああ、お前そんなに稼いでいたのかよ。あら、あなたも聞いてたの？そんなことよりなんで年収のこと黙ってたんだよ。やっぱりお金目当てになられたら嫌だったからかな。
結婚する人にはちゃんと仕事を続けていてほしかったし、お金というフィルターを通して私を見てほしくなかったから。まあ、あなたはお金フィルターがなくても結婚生活を続けたいと思えない相手だったわけだけど、モラハラマザコンクズ男くん。え、夫は私にそう言われて黙り込んだ。そして義母は泣いているような声で私に助けを求めてきた。お願い、助けてちょうだい。今までの無礼は謝るから。いらないですよ、そんな心のこもっていない謝罪。それよりももう私に電話をしないでください。話も以上です。では。ああ、ちょ。私はそう言って電話を切り、すぐに着信拒否にした。そしてどうせ違う番号でかけてくるのは分かっていたので、すぐにスマホを新しいものに乗り換えて電話番号も変えた。これで元義実家の人たちは私に連絡をすることはできないだろう。それから2ヶ月ほどが経った頃、どうやら元義実家の人たちは私の実家にやってきたらしい。私が実家にいると思ったのか、私の居場所を聞きに来たのかもわからないが、まあバカなことをしたと思う。そもそも私の両親は元義実家の人たちに憤慨している。そこに元凶である彼らが訪ねるなんて絶対に怒られるに決まっているだろう。案の定ブチギレた父に追い返され、元義実家の人たちは泣きながら逃げ去っていったそうだ。その際にもちろん場所は言えないが、私がタバマンに住んでいることを母が言ったらしく、その時の元義実家の人たちが驚きすぎて固まっていた顔は今思い出しても笑えると言っていた。その顔は見てみたかったが、両親が成敗してくれたことで、それから一切元義実家の人たちが私の実家に来ることはなくなったらしい。元夫と元義両親は家賃が支払えなくてもう追い出される寸前らしい。義実家も売って引っ越してきているから、これから新しい部屋を探すのは大変だろう。だが全ては自業自得だし、いい気味だ。一方私はタワマンで快適に暮らしながら順調に仕事もいただけている。これからも一生懸命に目の前の仕事に打ち込みながら、新しい趣味でも始めてプライベートを充実させていこうと思う。最後までご視聴ありがとうございます。もしよかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。